今日は歌をメインにしたネイルを作っていきたいと思います。今回はネイルステッカーをまず作って爪に乗せていきます。始めます。ベースコート塗っていきます。続けてベースカラーを塗っていきます。今回は薄いピンク色を選びます。一度塗りをして乾かします。では二度塗りをしていきます。では乾かしていきます。では爪を乾かしている間にネイルのステッカーを作っていきます。今回はチーキープレートのワイルドアットハートを使っていきます。ここにある豚のイメージと上の方にある豚のシングルイメージを使ってステッカーを作っていきます。いつものようにイメージにネイルポリッシュを置き、スクレープをしてスタンパーで拾います。同様にこちらのシングルのイメージも拾っておきます。転写したイメージを塗りつぶしていきます。ドット棒と自分の使いたい、塗りつぶしたいネイルポリッシュを使ってイメージを塗っていきます。今回私は薄いピンクとちょっと濃いめのピンクの2色を使って塗りつぶしていこうと思います。ポリッシュを少量出し、塗りつぶしていきます。ではこれをちょっと軽く乾かしている間に、今回はランダムにイメージをつけていこうと思うので、待っている時間にドットを爪にのせていきたいと思います。またプレートの空いてるスペースを使ってネイルポリッシュを落として、お好きなドット棒を使いドットを作っていきます。今度は少し乾いた豚のイメージをさらに塗りつぶしていきます。今度は少し薄いピンクの方を使って
全体を塗りつぶしていきます。同様にポリッシュを少し出し、ドット棒を使って塗りつぶしていきます。では同様にして作ったイメージがこちらになります。今度は表面にトップコートをつけていきます。今回はこちらのトップコートを上につけていこうと思います。イメージ全体より少しはみ出る程度の大きさでイメージをカバーしていきます。乾くのを待ちます。ではイメージが完全に乾いたのを確認して、ピンセットなどを使ってイメージをスタンパーから剥がしていきます。これを今度は乗せたい爪の上に乗せていきます。イメージを乗せたら軽く押して爪にしっかりとくっつけていきます。同様に乗せたい爪に乗せて軽く押し付けて爪にくっつけていきます。爪に乗せる前にある程度形を整えてから爪に乗せた方が簡単かもしれません。今回はちょっと乾く時間をあまり待っていないので、ポリッシュがとても柔らかいのでそのまま乗せました。同様にこの指にも乗せていきます。ではハサミを使って爪に乗せた後の大きな部分をカットしていきます。大きくはみ出ている部分は綿棒でざっと先に掃除をしていきます。その後細かい筆を使って爪の際の方を掃除していきます。掃除が終わりましたので、トップコートを塗って仕上げていきます。では完成です。どうでしょうか。それではまた次回お会いしましょう。